ランニング食堂チャンネルです。本日はこのマラソンシーズンに買ってよかったものを今回ちょっと一つ紹介したいなと思います。まあ、それがですね、先日の東京マラソンでも着用してたんですけど、こちらノースフェイスのランニングキャップになります。これが非常に、気に入って使っておりまして、もう一つ購入したいなと思っているぐらい結構気に入っている商品です。まあ、自分で実際使ってみて非常にいいなと思ったので、今回動画で紹介したいなと思います。購入はですね、個人的には Amazon 超おすすめです。店舗で買うより確実に安いかなと思うので、まあ、Amazon で購入していただくと安く手に入れることができるかなと思います。定価で買うと6000円のぐらいするんですけど、 Amazon だと僕これね、このカラーは4200円ぐらいで購入できました。定番の黒とかでも5000円ちょいぐらいで買えるので、まあ、普通にノースフェイスの店舗で買うよりは確実に、おすすめかなと思います。まあ、サイズはフリーなので、まあ、基本的にレディース、女性はねちょっとでかいかなとは思うんですけど、男性だったら誰でも、着用できるかなと思います。気に入ってる点に関しては、非常にねこれフォルムがいいんですよね。被った時のフォルムが良くて、まあ、すごく気に入ってます。はい、ちなみにこれね、僕も着用してるんですけど、部長もこれ被ってます。僕も部長も、まあ、頭の形はお世辞にもいいと言えないんですよね。はい、なので、まあ、頭の形が良くない人とかにはすごくおすすめかなと思います。ちなみに頭の形が良くないっていうのは、絶壁ですね。はい、こうするとわかるかな。結構ですね、ここ絶壁、僕絶壁なので、ここがねこうポコッと出てないんですよね。まあ、そういう人だとなかなかね、ランニングキャップ、陸上用のランニングキャップって結構使いづらかったりするんですよ。まあ、例えばこれ以前使ってたオンのキャップなんですけど、まあ、これはねどっちかというと結構深めの作りで、なんて言うんだろうな、ここがジェットキャップっていうのか分かんないんですけど、浅い作りになってない、かつ少しこう角度のある作りになってるんですよね。まあ、こういったものだと、これはね結構ギリギリ、まあ、ランニングキャップなんだけど、こういう風に使えるですよね。僕も結構これは穴開いてるの分かる通り、以前使ってた、カメラも取り付けて使えるぐらい、そんなに、収まりが悪くないというか、頭の形が悪くても収まりよく被れるキャップなんですけど、これでもね正直少し風が強いと結構すぐスカッと抜けちゃう感じがするんですよね。多分ねここの僕的にはここが浅いのと、ここが浅いのと、僕がこの何ていうの、後頭部が絶壁だから、こうスポッとカチッとはまる感じがないから、ちょっと収まりが悪いんだろうなと思っているものだと思います。あとは例えばこっちかな、僕自分で UGR で作ったものなんですけど、これはそんなに僕自身もそんな飛ぶってわけじゃないんですけど、結構こういったキャップって結構似合う似合わないがあると思うんですよね。まだこれ僕ちゃんと自分に似合うように作ったので、まあ似合ってるかなと、個人的にも悪くないなとは思ってるんですけど、例えばこういう奇抜な、ランニングキャップなんですけど、これねこういうの被るとですね、はい、まあ、こういう感じになるんですよ。なんとなくわかるかな、なんかあんまり似合ってなくないですか。これがねなんでかなと思った時に、結構こういうタイプってこれ結構深いんですけど、耳のもう上まで来るんで結構深いんですけど、でかつ結構なんて言うんだろう、ここが絞られるタイプなので、こう顔が全面的にアップになるんですね。顔がまあ全面的にこうパッとなるんですけど、そうなると僕結構パーツがね、寄ってる、パーツが結構寄ってるんで、はい、こうすると分かる通り、なんかこう全体的に顔が中心に寄ってるので、この辺がねちょっと寂しくなるんですよね。そうするとなんか似合わない感じがするんですよ。で例えばこういうキャップもそうなんですけど、ランニングキャップこういうのもそうなんですけど、前髪を上げてしまうと、これはまだギリいけるね。まあまあまあ、でもこれも若干こう全体的にこの辺が寂しくなるんですよね。はい、でもこっちのキャップだとなんとなくほら、なんとなく似合ってる感じしませんか。こっちはね結構全体的に深いというか、唾がでかいのかな、あでも唾でかそうだね、唾がでかいからなのか、
結構こう全体的にこの辺まで、まあ、装飾ランニングキャップの装飾顔以外のものが入ってくるのでこうやって被った時に結構なんていうの収まりがいい感じがしませんか。はい、これが結構、まあ、気に入ってて、まあ、普段にも使えるし、まあ、マラソンにも使えるというところで結構気に入って使ってます。こういったものだとちょっと浅かったり浅くてちょっとかぶり心地悪かったり風でこう煽られるような感じもするからちょっと苦手だったりとか、これだとねこうガチのスポーツ感が出すぎてちょっと私服では使えないなと思ったりとかしてたんですけど、しててちょっとなんかいいランニングキャップないかなと探してたんですけど、そんな中見つけたのがこちらのノースフェイスのランニングキャップとなります。これは普段から被ってても、違和感ないですし、僕はランニングでも使って、全然使い心地はいいなと思いますし、そんなにこう気になるところもないので、まあもう本当にランニングキャップといえばもうこれ一択なんじゃないかなと。あとはちょっとこう飛び道具というかちょっと変化球的にあのなんていうのこういうのツバが柔らかいやつ、これはね僕はカメラをここにつけるのでツバが硬いやつじゃないとレースは使えないんですけど、まあ、普段とか使う時とかでとかはこういったツバの柔らかいもので、まあ、トレイルキャップみたいな感じのものを使ったりしております。で絶壁の話はしてないんですけど、絶壁の僕でも結構しっかり深めなので、すっぽりとかぶり心地はいいですし、レースで使ったんですけどそんなにこう風で煽られて脱げそうな感じがするっていうのもなかったので、それはいいところだなと思います。はい、でおそらくですけどなんで脱げづらいのかなと思った時にここじゃないかなと、この縛る部分、アジャスターの部分がこういった太いものじゃなくて細いタイプになってるから、なんていうの、このないこの凹凸に対しても薄い凹凸に対してもしっかり引っかかってくれるようなイメージがあるんですよね。例えばこれが後頭部だとするとここにガツッと引っかかってくれて薄い、こういった薄い、凹凸が少ないような頭後頭部でもしっかりここが紐になってるから、多少少しでも凹凸がゼロじゃなければ結構引っかかってくれる感じがする。でもこっちこういうものだとやっぱ引っかかりがね多分あの面が大きいので引っかかりづらいのかなと個人的には思いました。まあ分かんないけどね、その他にもなんか作りがね深さっていうのも関係するかなと思うんですけど、まあ、そういったいろんな面が多分ノースフェイスって多分結構そういうなんかちゃんとした作りをしてる、なんかよく素人には分からないような作りをしてるんじゃないかなと個人的には思いました。でもう一個魅力な点としてはもうこもったら分かるんですけど、しっかりこう独立するんですよね、キャップが。これがまた良くて、ちょっとオンのキャップしか手元になかったのでこればっかり出すんですけど、ほらこういったスポーツキャップってこういうペニャンってなるんですよ。こうペニャンってなるってことはそんだけこう生地が柔らかいってことなんですけど、この柔らかさがあることによって多分ねこうペターンと顔にへばりついたような作りになってしまって、僕みたいに顔がこう全体的に前、中心に寄ってるような方だとこう卵のような感じ、むき卵のようなフォルムに顔のこう形になってしまうので収まりが悪い、あの似合ってないなと感じることが多いんですけど、こういったしっかり生地がしっかりしていて独立している、生地がしっかりしているキャップ自体がこう立体フォルムというかちゃんとあの立つようなキャップになっていることによって全体的にこうむき卵、こうなんていうのかな、ストッキングをかぶったような感じにならないようなイメージが僕的にはあるんですよね。そこがねまた気に入ってるところです。ということで今回ですねこのノースフェイスのランニングキャップを紹介させていただいたんですけど、ちょサイズはねフリーなので誰でも着用することができます。まあ結構ねこのテカテカした素材だと個人的には思ってます。あの撥水加工がされてるような感じですかね、はい、まあ撥水加工されてるかどうかわかんないですけど水は結構弾くような生地感になってます。裏はこんな感じ、あれかなんか、うん、結構生地はね硬いですね。持ってこうペチャンとならないっていうのからもわかると思う通り、まあ、ちょっとね生地感的にはふにゃふにゃの生地っていうよりは結構固めの生地になっております。はい、でまあデメリット
個人的に、マイナス点をつけるとしたら若干頭は蒸れる気がします。頭はね、レース中時々ちょっと熱こもってくるなっていうのはあります。どうしてもこういったメッシュキャップと比べたらやっぱり熱はこもりやすいかなと思うので、まあ、少しそこは気になるかなと思います。ただ僕はこれ使って東京マラソン走ってそんな気にならなかったですし、まあ、普段から被ってるんですけど、まあ、別にそんな気になることはないかなと思っております。あとは、これ選択できるのか分かんないですけど、一応ね、標識にはあと選択表示、選択の仕方っていうところ書かれてるところには洗濯機じゃなくて手洗いしてくださいと書かれてるので、僕は今手洗いで使っています。まあ、手洗いしないといけないっていうのがちょっとめんどくさいかなって思うんですけど、手洗いしてずっと使っていたりします。まあ、そんなところが気になるところではあるんですけど、まあ、総じて僕は今後このランニングキャップを多分今後使っていくかなと思います。まあ、どうしてもね、僕ランニングキャップのこういうヘニャヘニャで薄いタイプが苦手だったんですけど、まあ、今回こうやってスポーツに使える、まあ、収まりが、顔の形、頭の形が悪くても収まりよく、かつ、まあ、スポーティーすぎない感じっていうのが、欲しいよと思ってた方にはぜひおすすめかなと思います。はい、ということで今日の動画は、ランニングキャップを紹介させていただきました。ご視聴ありがとうございました。